今回は足つきと、まあ、座った時にどういう感じなのかということをお話ししたいと思います。はい、バイクにまたがってる状態を見てもらいました。僕ここにいるとさ、これ内首になった人みたいな、ね、このシーンダメだね、これ。まあいいや、これでいこう。ちょっとね、雨がだいぶ降ってきちゃいました。このねバイク MT10 と 10SP でね、決定的に違う、一つ僕気に入ってるのがね、この MT10SP の方にはアルカンターラシートっていう、アルカンターラっていう表皮のことなんですけど、滑りにくい素材が使われているんですよ。これがですね、実に優秀で乗り心地が違う。ふかふかとかね、そういう感じではそんなに大差はないんだけど、やっぱね、つるっとお尻が滑っちゃうと、ホールドをしたかったのに、ホールドしてたのにそれが逃げちゃった時って結構怖い思いするので、滑れなければ滑らない方が僕はいいとは思うんだけども、ただそれって走り込む時だけの都合の話なんですよね。バイクの乗り降りするときにズボンが引っかかって、うっかりバイク引っ掛けて倒しちゃったりもするから、いかなる時も滑らない素材の方がいいとは思わないんだけど、走ること集中することに関して言えば滑らない方がいい。滑らなさすぎるのもダメだけど、これはねすごくいい塩梅。 MT10 を乗りの方は SP のシートだけをもし付けられるんであれば、ディーラーさんに相談してみるのは面白いかもわからないですね。この表皮はね絶妙。もっと滑らない表皮のバイクって世の中あるんだけど、それはちょっとね引っかかりが強すぎるように感じたこともある気がして、不満が出るレベルじゃないんだけど、これはねシートがいいですね。でここにね小さなストッパーがいるんだけどね、あの背中をこう受け止めてくれるような。このバイクね、街乗りだとね R1 よりもね早く走れちゃう気がしてやばい。こういうね受け止めてくれるものがないと体がねついていかない。それぐらいこの MT10 はねすばしっこいっていうわけじゃなくてね、怒涛のような加速をする。うん、実に面白いですね。さあそんな内首モードでお話ししてきました。これさ、ハゲがなんか日が昇るみたいな、で日が沈むみたいな、あもう雨降ってきてね、やけくそですよこっちは。はい、あそうだ、足つきの話でね、補足というかおまけ情報、僕のちょっとこの 生首シーンちょっと変えますね、これ。はい、はい、足つきの補足なんですけども、これですねシート高825なんですよ。 R1 は855、30センチも違う。で R1M はもう5ミリ高くて860ミリなんですよ。全然比較対象としてはちょっと関係ない話だけど、ホンダの新しい CBR1000RRSP にまたがってきたんですけど、友達が買いましてですね、あの R1M と2台並べて2人であのちょっと火を走りしてすごい楽しかったんですけど、なんかねセレブになった気がするねとか言いながら、あのそんな庶民な会話してたんですけど、なんかね CBR とね、まあ、SP と R1M、 今度 SP 借りてきて R1 とガチ対決したいなと思ってるんですけど、言うても 1000cc スーパースポーツでしょ、そんな違うもんでもないっしょ、形もどっか似てるっしょって思ってたんだけど、あまりに違いすぎて2人で面白いね、こんなに違うんだねって言ってね、感心しきりだったんですけど、不思議だったのが R1M が 860mm なんですけど、 CBR1000RRSP 820mm っつって、むちゃくちゃ足つきいいんですね。すごい位置が低い、なんか癖がすごいみたいな言い方、位置が低いって。こっちがね825、
CBR1000RRSP の方がシートがもうちょっと、まあ、スーパースポーツだからこうとんがってる細い感じがして足をねあのまっすぐ下ろしやすかったかな。ただタンクとエンジン幅があるような体感だったかな。ちゃんと数値とか見てないから僕の体感が狂ってたらもうそれまでなんですけど、こっちの方がシートがやや横に余裕があってこっちの方が座ってる時も楽でしたね。だからね驚いたのが、まあ、その SP が 820mm ってかなり低い方だよなって思って、であとこっちが825mm、 あそんな変わんないんだ。でも R1 と R1M とも結構数字違うんだなと思って不思議でしたね。でね R25 を今乗ってる方でコメントくださった方がいて、R25 の次のバイクで次のバイクで MT10 を考えてるんですっていう方がいて、いやー面白いいチョイスだと思いますね。そこはあのね R25 から R6 に仮に進んだとすると、まあ、当然世界が全く違うんだけど MT10 の方がもっと全然違う、あさっての異次元の世界まで連れてってくれる感じがして、多分ね違いが面白い。あの僕がその方にちょろっとコメントで書いたのがですね、R1M の僕が気に入ってるポイントはなんかそのロボコップじゃなくてアイアンマンってさ、ロボコップはもうあれ完全にまあサイボーグとかロボット側のものとしていいと思うんだけど、アイアンマンって生身の人間がスーツを着てそのスーツが補助をしてくる、そういうのパワードスーツっていうそうなんですけど、なんか軍でもそういうものを開発したりとか世界中そういう軍需産業の人開発してたりするらしいんですけど、だからアイアンマンみたいなのがねそのうち出てきてなんかあの紛争地帯に入っていったりとかするかもしれないななんて想像してたんですけど、 R1M はねそういうパワードスーツ感があるんですよ。なんか僕一人じゃできないこと、僕の右手の下手くそな右手じゃ開けられない量のスロットルを開けさせてくれたり走らせてくれるというところでそのパワードスーツ感が僕はあの面白くて、その現行の R1M に乗ることで僕はそのアイアンマンになれるところが面白かったんだけど、こっち乗ってみたらこっちのがもっとねパワードパワードめっちゃパワードパワーパワーパワードスーツしてる、こっちのがそのねなんかすごいぜっていう感じがね濃ゆい。あの粉末状のスープさマグカップに入れてお湯入れてかき混ぜて飲むじゃん、なんかね R1 はマグカップなみなみまでお湯入れてねちょっと薄めて飲んでる感じがした。これの後だとこれはね多分ねその粉末のところに水ちょっとしか入れずにドロドロのものを飲んでるっていうか、こっちのがねキャラがね濃ゆいで、 R25 にはそういうパワードスーツ感は比べちゃうとほぼほぼゼロに近いですね。あれは本当の素のニュートラルなオートバイはこういうものだよねっていう、あの多分誰もが違和感を感じないバイクらしいバイクっていうまず基礎のスタート地点にあって、でこれが R6 になるとこれがスーパースポーツがサーキットという限定された特殊な方向にだけ特化して伸びた方向に行くんですけど、でそのさらに先に行くと R1M っていう、パワードスーツ感なものがあるんだけど、ここのスタート地点の R25 からこっちの MT10 に行くとあのねこんなバイク世の中てかバイクってこんなに変わるのっていうその変化がね面白いと思うので、そういうところを楽しんでいただけたらすごい面白いんじゃないかなと思いますね。ただ初めて乗るバイクがこれだとあのこれ乗った後だとそういうベーシックなバイクがね多分味薄くて乗れなくなっちゃうね、これが濃すぎるだけに。なんか毎日毎日背脂ぎっとりこってり豚骨ラーメン食べてたらもう今更なんか塩ラーメン食えねえよみたいな感じかもしれない。あいやでもそれ違うな、それ別腹でその豚骨の後にはその塩食べたくなっちゃうな。今の例えいまいちでしたねいやでも MT10 いいですね。 R25 の次にMT、 そこには MT07 とか09っていうね選択肢も当然あると思うんですけど、07、09選択肢としてあると思うんですけど、どうせぶっ飛ぶんだったら10までぶっ飛んでも面白いかもしれないですね。ぜひお店で試乗してみてください。すごく面白いです。なんか一口にオートバイって言っても R25 みたいなニュートラルでベーシックなバイクもあれば MT10 というあのパワードなんかアイアンマンというよりウォーマシンに近いな、こっちはこっちウォーマシンだな、なんかゴツゴツしてるしっていうものもあれば、なんかあのこういうとこガトリングがピュッて出てきたりするし、こっちねウォーマシンでした。本日のまとめ MT10 はウォーマシン、 R1M はアイアンマンその映画見たことない人何のこっちゃって話ですよねこれ。はい、
まあ、そんな足つきからいろいろ脱線しまくっていたお話でございました。雨が降ってきたので、早速ちょっとそろそろカッパを着て家に帰ろうかなと思います。帰りの道のり大丈夫かな、これこのぐらいで収まってほしいな。はい、ということで以上レイがお送りしました。